日の装備ですけども、撮影用の機材、それがポンプ、ライフジャケット、ビール水、ヘルメット、フロントバッグ、はい、以上ですね。それからパドル、それから船ですね。はい、おはようございます。今日は6月13日土曜日、ただいま11時、天気晴れ、風はほとんどないですね。今日は気温が、28度から30度近くまで上がる見込みです。先週の台風によって、水量がだいぶ、増えておりますので、今日は十分楽しめると思います。行ってきます。いや、さっきカヤッカーがひっくり返ってました。水量が多くて天気が良くて水がむちゃくちゃ綺麗で、今日は最高ですね。ダムの放水の冷たさ、むちゃくちゃ冷たい。気持ちいい。天気がいいし水はいいし最高の環境や。今日カヤッカー多いな。20人ぐらいの団体の3つぐらい。寸本の上にも船と俺が全く同化してる。
ぱり練習でカバーしていかないと。川と長くは遊べない。結構スピードが出るな。川を自力で下る手段を持たない人たちは人目に頼らざるを得ない。当然命の危険も人に委ねなければ。いやー、天気が良くて最高に気持ちいいな。今日来れなかった人は本当残念。今年一番の長瀞コンディションですね。水量最高、水もすごいきれい、水温も激すめた、青空、それから気温が高いから風が気持ちいい。川の流れが変わっちゃってます。おかしい。やばい、左流れの激流がマイルドになっちゃってる。また川いじくったなこれ。優先の練習。奥の川の方に水をたくさん流すようになっちゃったな。勝手に流れ変えるなよな。マジかよ。激しいのが良かったのに、だんだんマイルドな川になってくるな。優先的には安全を考えないといけないと思うんだけど、いやつまんねえな。荷物多いですね。電車で帰る人どこまで行くんですか？西口まで。ああ、そうですか。はい、気をつけて。
さんでした。もう流木が挟まっていません。台風で流れていきましたね。しかし真ん中の岩はまだちょっと出てますね。はい、お疲れ様でした。ただいま12時10分、約1時間ぐらいで下ってきましたね。今日は天候最高で、水の流れがすげえ速かったんで、1時間で下ることができました。今日は気持ちよかったです。乾杯。キンキンに冷えてやがる。上今日はね、水量が良くて天気が良かったんで、パックラフターがカップルが1組、それから単独で、ソロで下っている人が1人いました。ゴール樋口って言ってたんで、そのうち上がってくると思います。